MSC ベリッシマの客室について簡単に紹介します。お部屋は7種類用意されています。そのうち最後に紹介する3つのルームは MSC ヨットクラブ専用設備と24時間対応のコンシェルジュサービスなど、プライベートクラブの雰囲気を持つ安らぎの空間となっています。内側客室の紹介です。アクティブに過ごす方には、船内での活動に重点を置くことをお勧めします。リーズナブルな内側客室は睡眠に専念し、船内でのエンターテイメントやアクティビティを最大限楽しめます。海側客室の紹介です。リーズナブルな選択で、バルコニーより手頃な窓付き客室がおすすめです。部屋から海を望む贅沢な体験が予算内で実現できます。バルコニー付き客室の紹介です。朝日を部屋から迎え、オーシャンビューのバルコニーで朝食を楽しみたい方に最適。自分の部屋からいつでも海を感じ、風を感じる贅沢なひとときを提供します。スイートルーム客室の紹介です。スイートルームでは、客室内での贅沢なひとときが待っています。特別な旅行にふさわしいハイエンドなお部屋で、上質なくつろぎをご体験ください。ここからが MSC ヨットクラブの客室となります。デラックススイートの紹介です。デラックススイートを独占し、専属のバトラーサービスを提供するヨットクラブエリアで、非日常の至福を味わいたい方に最適。ワンランク上のクルーズ体験をお楽しみください。メゾネットスイートの紹介です。メゾネットスイートは2階建てで、バルコニーに専用ジャグジーが備わり、リビングと寝室を別々にしたい方に最適です。贅沢な空間をお楽しみください。ロイヤルスイートの紹介です。船首の15階に位置するロイヤルスイートは、広大な海を一望でき、最上階ならではの上質なサービスで、優雅なクルーズライフを楽しむ方にふさわしいお部屋です。おすすめいたします。MSC ベリッシマの客室は、7つの異なる客室タイプをご用意しており、それぞれが独自の特徴と魅力を持っています。お客様のさまざまなニーズに応え、心地よい船旅を提供することを最優先に考えています。客室選択で迷われる皆さんのお役に立てば幸いです。